4月9日から6月5日まで、およそ2ヶ月にわたって、絵本作家、西牧加代子さんの展覧会が、文化会館田作り展示室で開催されました。そして、5月21日には、西牧さんが絵本について語る講演会も行われました。そこで絵描きのお父さんがいまして、洋裁をしている母親がいたんですね。でもほとんど家で絵を描いて、戦後すぐのことでしたから、だいたい泥だらけなんで遊んで、家で鶏を飼ったり、そういう自然の中で育ったわけですね。私の最初の本ですけれども、今でも子供たちでこの本が大好きっていう子供がたくさんいるんですよね。あんまり人の意見を取り入れずに、私の考えで一冊絵本を作ろうって、それは決心してたのね。花畑を歩いたから花もこれを次々にいろんなもののワンピースになっていくっていうことを私は念頭に置いて作ったのね。全然売れなかったんですよ、書いたばっかりは。そして朝日新聞に私のワンピースが取り上げられて、いつも図書館にない本というふうに、子供が大好きな本っていうことを紹介してくれたんですね。私の代表作は私のワンピースということになってしまったんですね。この年、書く前の年に亡くなったんですね。そして父が使っていたイーゼルとか、それからああいう大きなパレットとか、そういうのは全部私がもらってきて、うちに置いてあったんですね。柿野猫さんの話作ろうと思って作った本です。ミロの真似をしてるんだから全然構わないだろうと思って、私はミロの真似をして全部書いたのね。それをものすごく楽しく書けたんですね。刺繍とアプリケだけで作ったんです。逆に上手に刺しても楽しく刺さなかったら、絵にはならないというか、子供には喜ばれない。最後の方が去年できたのか一昨年できたのか忘れちゃった。なんとか頑張って最後まで書けたという本です。講演会に展覧会、多くの人が西牧さんの絵本の世界に足を運びました。コロナ禍、行動制限のない休日となった5月15日、調布駅前広場で第35回調布市児童青少年フェスティバルと第33回調布親子祭りが同日開催されました。会場にはさまざまな遊びのコーナーが設けられ、大人も子どもも一緒になって昔ながらの遊びにチャレンジしていました。どっちが勝った前にやったことありましたか？これどういう感じ？楽しい。チーズチーズチーズ、はい、準備はいいですか？チーズチーズ、はい、チーズ。今日は、35年ぶりぐらいですか？30年ぶりです。できましたか？ダメです。広場は日が傾くまで多くの家族連れで賑わっていました。小さな個展会場、リトルギャラリー。今回は工房赤い鳥で活動している山中俊夫さんの作品展、ウッドクラフトパーティーです。山中さんはデジタルと木工の技術を融合させた新たなものづくりに取り組んでいます。レーザー加工機を使って美しく繊細なラインで切り抜かれたウッドクラフトをご覧ください。切り抜きが壁掛けの時計や鏡、おもちゃや小箱、ペンダントなどのアクセサリー、オルゴールも。この BGM も山中さんの作った手回しオルゴールの曲、You Raise Me Up です。展示期間は7月27日水曜日までです。